ご視聴いただきありがとうございます。大五郎です。今日は寒かったですね。9時半ごろ、卵と椎茸のキムチスープ作りました。すごい美味しかったです。ちょっと話変わるんですけども、今度おばあちゃんとですね、旅行に行くことになりまして、とはいっても僕お金ないんで、おばあちゃんが出してくれるんですけど、おばあちゃんがずっと行きたい、長野に行きたい行きたいって言っていて、でもう多分年齢も85とかなんで、なるべく早めにということで、ちょっと兄弟と、私の両親とおばあちゃんで長野に行くと。まあでも本当思い返すと、ちっちゃい頃すごいお世話になったというか、可愛がってもらってながら、何にも、おばあちゃん孝行というか、親孝行もそうですけど、何にもできてないんですよね、本当に恥ずかしながら。32歳申し訳ないですね、本当に申し訳ない。おばあちゃんごめん。せめてね、本当はちょっと行く予定じゃなかったんですけど、もうおばあちゃんの方からおいでよっていう風に言ってくれて、できることなら、何回行けるか分かんないですからね、一緒に行こうってことになりましたけど、今回申し訳ないですよね、すごく。せめてね、その旅行中は楽しんでもらえるように兄弟で頑張って、盛り上げていきたいなと思ってます。今ね、病気とかもあってこんなになっちゃってますけど、本当に早く完治させて元気になって、おばあちゃん孝行も親孝行もちゃんとしたいなって本当に思います。情けない話なんですけど、また明日から頑張っていきます。キムチスープはすごい美味しかったです。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ごちそうさまです。